皆さんこんにちは清流劇場の田中敦也です今日はですねギリシャ恋愛消極集の中からヘイローとレアンドロスを読んでみたいと思います リーディングを始める前にですね、少しだけ予備知識を入れて、えー、ご覧いただけるとより一層お楽しみいただけるのではないかなと思いますので、えー、今回の作品を翻訳された中塚浅哲夫先生の解説を使わさせていただきながらちょっとだけご説明したいと思います。少しの間お付き合いい。ください、えー、まずはちょっとだけ地図を見ていただこうかと思います。はい 舞台はですね、えー、この辺り、えー、ヘレスポントス海峡というところの辺りのお話になります。えー、このプリギュアとかリュディアとかユ,ユキアとか書いてますが、こっち側がアジアですね、えー、トルコとかある方ですね、アジア圏です。でこのトラキアとかマーケドニア、このギリシャがあるこっち側の方がヨーロッパ地域になります。ですので、えー、ヨーロッパとアジア、 のちょうど教会にあたるあたりのお話それがヘレスポントス海峡ここになりますこの北の方に行くと国海がありまして少し下がってマルマラ海それからこの海峡を通ってここにはエーゲ海が広がっていると、えー、そういうところでございます この海峡を挟んでですね、セストスという町とアビュドスという町がありまして、いつ頃からかこの2つの町にまつわる恋物語が、えー、伝えられております。少し大きくしてみましょうか。こんな感じですね。はい。えこのセストスとアビュドスを挟むこの海峡、えー、ここの海峡の幅がですね、1240メートルほどあるそうです。 1240メ、えートルでどんなもんや、えー、ちょっとイメージしにくいかもしれませんが、えー、と関西にお住みの方でしたらですねあの大鳴門橋淡路島と、えー、徳島の鳴門を結んでいる橋ですねあれが1629メートルですからあるよりもちょっと短めでイメージしていただければ、えー、いいんではないかなと思います。何やいい近いなと思われれるかもしれませんがこの 鳴門海峡はでですすね、あれですよあの、渦潮が名物ですからあの短いからといって簡単にこう渡れるとかそういうもんではありません、はい、ではちょっと地図を閉じさせていただきまして、はい、話をセストスとアビドスの町に戻しますがこのセストスという町ではですね、毎年お祭りがありましていろんな地域から若い男女が集まってきてですね、出会いの場になっていました。 である年にですねアビドスからやってきた青年レアンドロスという人がですね巫女さんをやってていいるヘイローという女性に恋してしまいますレアンドロスはですね自分の思いの丈を巫女さんのヘイローに伝えますでもこの「ヘイロー」はですね自分の生涯を女神アプロディテというその美と愛の女神に捧げている巫女ですから男性と交際するということは許されません。 えー、とはいえですね、これまたヘイローもちょっとレアンドロスに恋しちゃっとるわけですね。それでですね、このヘイローもまた、えー、レアンドロスに恋したということでですね、この二人はですね、人目を忍ぶ王政を約束します。こうしてですね、ヘイローは夜ごと 高い塔の上に登って、ですね松明を燃やして、日の明かりを灯してですね私はここよとこうレアンドロスを待つわけです、そうすると、海峡の向こう側に住んでいるアビドスの町から、ですねヘレス・ポントス海峡を泳いで渡って、レアンドロスがやってくるわけです。ナルトの渦潮はないかもしれませんけれども、レアンドロスにはおそらく荒波が襲いかかってきていると思います。 その荒波をかいくぐってですねレアンドロスは泳いで泳いでヘイロンに会いに行きますいやー純愛ですねその後の二人の恋はどうなっていくんでしょうかはいこの物語はですね後にヨーロッパに伝わっていきまして文学絵画彫刻音楽などの題材になっていきますでは物語を見てみたいと思います出演は高口慎吾さん ハッタマスミさん、ピアノ演奏はセンバ文さんでお届けします。ヘイローとレアンドロス、ごゆっくりお楽しみください。 女神を語れ人目をしのぶ恋の目撃者なる灯し火をさよふけて海の彼方の王政へと瀬戸を渡りゆく若者を不滅のエオスが見ることのなかった暗闇の婚礼をそして兵牢が夜ごとのちぎり結ぶセストスとアビドスを伝え聞くわ 泳ぎ渡るレアンドロスと一水の灯火これこそはアプロディテのことづてを運ぶ灯火び平牢の弱のちぎりを取り持つ家長の使い恋を称言する灯火びであったこれよしも高空に増すゼウスは夜ごとの務めを終えたる後星の林に移して 花嫁に付き従う恋の星と名づくべきであったあだなす風が痛くも吹きつけるまでは苦しい恋の苦悩の助け人として根もせで明かす合いびきの使いを果たしたのだからいざ女神を我が調べに合わせ共に歌えよかし消えゆく灯し火と耐えゆくレアンドロスの一つなる最後を セストスとアビドスは海近く向かい合い隣り合う町エロスはキリキリと弓引き絞り人元の矢を二つの町めがけてい放つと若者と乙女子を燃え上がらせたその名は惚れ惚れするレアンドロスと初々しいヘイロー少女はセストスに若者はアビドスの町に住み いずれとらぬ2人の姿は2つの町のきらめく星だ。いつの日かかの地に渡ることあらば1つの塔を訪ねておくれ。セストスの平老がたたずみともしび掲げてレアンドロスに知るべした塔だ。いにしえのアビドスの塩なりの瀬戸を求めておくれ。今もレアンドロスの、 さだめと恋を悼んでいようさてもアビドスに住まいするレアンドロスがいかにして平牢を死母するに至り彼女をも死母で絡め取ったのか。麗しのヘイローは、 ゼウスの血筋に連なるキュプリスの巫女嫁の道も知らず海辺なる不祖伝来の塔に住んでいた女王キュプリスの化身だ慎みと恥じらいゆえに女たちの集まりに交わることも少女組のみやびな舞に加わることも耐えてなく同性の妬みがましい陰口を避けていたのは 女というものは美しすぎるものに妬みを覚えるからだそしてキュテラの女神アプロディテに祈る日常の中でも天上なる母神と同時にその子エロスにも生けにえを捧げてなだめることも少なくなかったのはヒアのエビラを恐れたからそれなのに恋の火を焚きつける矢を免れることにはならなかった。 そう万民の集うキュプリス祭がやってきたのだセストスで営まれるアドニスとアプロディテのための祭りだ海が育む島々の島裾に住む限りの人々が聖なる日に会うべく我先にと押し寄せたハイモニアからも渡摘みに浮かぶキュプロスからもキュテラでも町に居残る女とてなく 香木沢なるリバノス山の尾根に舞う者も近隣に住む者も一人としてこの祭りに取り残されはしなかった。プリュギアの住民も隣り合うアビドスの町人も乙女を恋うる若者たちもこの者たちと来たら祭りと聞けばどこにでも駆けつけるがそれは神々に生贄を捧げるためというより 娘らの美貌を目当てに集まってくるのだった乙女平牢がアプロディテの神域を歩めばカンバスよりあでやかな紅旗がきらめき出てさながらさしのぼる白い方の月のよう雪白の方は膨らみの表に朱を帯びてウテナより顔を出す二色のバラのようその肌は紅に匂い 白なりの少女が歩めばその足元にバラが輝きでさえしたので「平牢の死体にバラの園が現れた」と人は言うかもしれぬ。またそこからはおびただしいカリテスが流れ出たが「カリテスは三人」といった昔の人たちは間違っている。平牢の片方の目がえむだけで 千のカリテスが咲き出るのだ。キュプリスは、まことにふさわしい巫女を見つけになった。このように、彼女は女たちに断然立ちまさり、キュプリスの妻女にして、キュプリスの生まれ変わりかと見えた。若者たちの柔らかい心に、彼女は入り込む。ヘローを寝屋の友にと、 切なくも願わぬ男とてなかった美しい礎石の新域を彼女がそぞろに歩けば男たちの思いが眼差しが心が後を追った若者は誰も彼も散々しこんなことを言うのだったスパルタの地を踏みラケダイモンの町も見た あでやかかな美の競いいいがにぎやかにぎ行われると聞いているとと聞てころだしかしこれほどたおやかで美しい少女は見たことがないきっとこれはキュプロス様がカリテスの若いのを一人はべらせているのだ見つめると胸が痛くなるのに見飽きることがないヘイローの寝床に上がりさえすればすぐにも死んでしまいたい 平炉を屋敷に迎え我が妻にできるならオリンポスの神になどなりたいと思わないキュテラの女神をあなたの巫女に触ることが許されぬのならせめて面影の通う新妻をお授けください若者は誰も彼もこんなふうに語りおのがちしうずきを包み隠しつつ少女の美に苦しい思いを寄せていた。 苦しみ深いレアンドロスよお前は黎明高い少女を見るや目に見えぬ針で心を苦しめ抜くことは望まず不覚にも熱き炙り屋に射止められた以上美しい兵老なしでは生きてはいまいと思ったな完全するところなき女性の世に聞こえた美しさは男たちにとって 翼持つ矢よりも鋭いものゆえ目の光線とともに恋の穂村はいよいよ燃え盛り心臓も打ち勝ちがたい火に攻められてたぎり立った目は美の通い道目を投げることにより美が滑り出し男の胸に届くのださてこの時は狂炭が硬眼が身震いが 恥じらいが彼をらえた心臓は打ち震え征服せられたことが恥ずかしく短麗な容姿に驚嘆し恋心が恥じらいを追いやったのだ恋ゆえの大胆さで紅がに花を持たせつつ彼は静かに歩みを運ぶと少女の面前に立ったそして 企み秘めた流し目をひらめかせると無言のしぐさで少女の心を惑わせた彼女はレアンドロスのたくらみの奥なるしぼに気づくとただならぬ美しさに喜んだ同じく声には出さずうっとりとした眼差しを何度も傾けよこしひそやかなしぐさでレアンドロスに伝えると 再び目をそらした少女が死後に気づいてくれ胸に退けなかったことで彼は心が和むのを覚えたさてレアンドロスが人目をはばかる時間を待ち受けるほどにエオスが昼の光を追いやり西へ沈みゆこうとすると地平線からは影深い夕べの星が昇ってきた。 藍色をまとった夕闇が広がるのを見て彼は大胆にも少女に近づいていった少女のバラのようなる指をそっと押さえながら胸の奥より言葉にならぬため息を漏らすと彼女は声は立てずにいかれるもののごとくバラさながらの指を引き込めたしかし彼は 愛らしい少女の仕草の「かくなならぬ」を見て取ると大胆にも見事な縫い取りの衣を手にて引き寄せ神さびた神域の採用へと導いていった乙女兵郎は望まぬもののごとくおぞおぞとした足取りでついていったが女らしい言葉遣いながら声を励まし 脅すようににレアンドロスに言った,たこくものよそのたわけは何としたこと哀れなものよなぜ乙女を引っ張るのですさあ別の道へお行きなさいそして着物を放すのです豊かに飛んだ我が親たちの怒りを避けてくださいギュプリス様の巫女に触れることは許されません神の乙女の不死度に近づこうなど ととんででもないことですだがレアンドロスはトゲのある女らしい脅し文句を聞いて乙女のなびく気配に気が付いたそもそも女たちが若い男を脅すときには脅しそのものが語るに落ちる恋語りなのだ福育として玉の肌なす乙女のうなじに彼は口づけすると「 死母の棘に打ち抜かれてこんなことを語るのだった。キュプリスに次いで愛しいキュプリスよ。アテナに次ぐアテナよ。あなたを地上に住む女たちの同類とは呼ばぬ。クロノスの子、ゼウスの姫神にさも似ておいでだ。あなたの父となった人は幸せだ。生みの母は幸せだ。あなたを宿した腹こそ至福なるものだ。どうか。 我が弾丸に耳を傾け有無を言わさぬ死亡を憐れんでくれキュプリスの巫女ならキュプリスの営みに赴きなさいさあこちらへ女神の定めた結婚の日々を執り行うのだ生娘がアプロディテに使えるなど間違っているキュプリスは生娘など喜ばれない 乙女の恋の掟きてと厳かな儀式を知りたいのならここに婚礼がここに節度があるキュテラの女神が大切なら心をとろかす恋心の甘い掟きてを迎え入れなさいエロスがその矢を嫌ててあなたへの獲物として買ってきた私をあなたの嘆願者としてもしよければ夫として受け入れておくれ黄金の杖持つ俊足のヘルメスも 勇猛なヘラクレスをイオルダネスの娘のもとに連れてきて奴隷暴行させたではないか <laughs> あなたのもとへ私を遣わしたのはキュプリスであって柵に富むヘルメスではなかったがアルカディアの乙女アタランテのことも知らぬわけはあるまい純血を守ろうとするあまり思いを寄せるメイラニオンの寝床を避けた女だアプロディティは激怒して それまでは恋しくもなかった男のことで彼女の心をいっぱいにしてしまったぞあなたも愛しい人キュプリスの怒りを呼び覚ましたくなかったら言うことを聞くのだこう言って梅縄の少女の心を解きほぐしつつ恋を生む口説きの力で彼女の気持ちを迷わせた。 乙女は声もなく目は地面にくぎづけになる恥じらいに赤く染まる方を伏せ隠しつつ土の表を足裏でかき鳴らしたりつつましやかに両肩の襟元を何度もかき合わせたりするのだったこれら全てはすなわち「笑福の先ぶれ」「沈黙は」 乙女が時落とされて不死に向かうことの約束なのだ。いまや恋心の甘くもがいりさえ見に受けて乙女平郎は甘き日に心を熱くし惚れ惚れするレアンドロスの美に打ち震えた。こうして彼女が地面に目を伏せている間、レアンドロスも恋に狂える面持ちで。 少女のうなじに産むことなく見入っていたようやく彼女は恥じらいのみずみずしい詩を表よりしらせつつレアンドロスに向けて甘い声を発した異国の方あなたの言葉をもってすれば石をも動かすことができるでしょう遠く迷わす言葉の道を 誰があなたに教えたのです、はああなたを私の祖国に連れてきたのは何者なのかでも、あなたの語ったことは全て買いなきこと。異国の流れ者、信用もなき者が、どうして私と情愛の交わりが叶いましょう私たちは神聖なちぎりを公然と結ぶことはできないのです。私の両親が、 許しませぬゆえ、もしあなたが遠く流れ来た一国者ながら私の祖国にとどまりたいと思っても私たちのアプロディテを闇の中に隠しおすのは不可能です。人というのは口さがないもの。沈黙のうちに行われたことも三サ,サロでの噂話になるのです。ところでお名前とお国を。 つつまずお聞かせください。私の名前はご存知ですね。世に聞こえたヘイローです。潮騒に囲まれた天にも届く塔が私の住みか。ストスの町の外れ、高波寄せる断崖の上に、ただ一人の次女と共に、海を隣人として住んでいます。これも父母の憎らしいお考えに従ってのこと。近くには。 同じ年頃の友も若者たちの踊りの場もありません。夜も夜明けも海からの風のうなり声が耳にこだまするばかりです。とバラのような方をマントで隠そうとしたのは恥じらいがよみがえり我と我が言葉がはしたなく思えたのだ。レアンドロスは 鋭い死母の針に打ち抜かれていかにして恋の戦いに勝ち抜くことができようかと考えた七色の知恵のエロスがその矢でいぶせた男のその男の傷を今度は癒してくれるであろうとすべてを屈服させるエロスは御自ら支配下にある人間によき思案を下さる者御自らこの時も 死亡するレアンドロスに助け船を出した彼は困惑の末にようやく気略縦横の言葉を発した乙女よあなたの恋のためなら荒れ狂う海のうねりも越えましょうたとえ海が湧き立ち船を寄せつけずともあなたのしそねを目指して激しい嵐も恐れはせる豪々たるタ積みの響きにも怯みはせるよごとの妻として 波に濡れ波に運ばれヘレスポンとする激流を泳いでみせれよ我が住むアビドスはあなたの町の筋向かい一位大水なのだただ宵闇迫れば水平線にそびえ立つあなたの塔より一水の灯火を灯しておくれそれを見つけその灯火を導きの星としつつ私はエロスを運ぶ船となろう ひぐれて遅くに沈む牛飼い座ではなく、強炭なオリオン座でもなく、海に沈まぬ車座のわだちの跡でもなく、その灯火を頼りに、対岸の嬉しい船着き場にたどり着きたい。しかし、愛しい人、吹きすさぶ早手には気をつけなさい。灯火を消されぬよう、たちまちに玉の尾もたたれよう。灯火は我が命にとって、 光を運ぶしるべなのだまこと私の名が知りたいというのならそれはレアンドロス冠も麗しいヘイローの夫だこのように二人は人目をしのぐちぎりをかわすことを取り決め夜ごの情愛と王瀬の知らせを ともし火の見守る中で守り通すことを誓い合った。女は光を差しかざすこと男は遥かな潮状を渡り来ることそして根もせで明かす合いびきの夜祭りを務め終えると、あらがえぬおきてのままに心ならずも別れていった。女はその塔へ、男は 漆黒の海に道を失わぬよう塔からの合図を捉えつつ石津深きアービドスの広い里へと泳ぎ帰る人目をしのぶ恋の語らいを一夜更か戦わせたいと願いつつ二人は何度も寝屋の侍女なる闇の到来を祈って 藍色をまとった闇が早立ち上がり人々に眠りをもたらすが恋に焦がれるレアンドロスは別だ陰々と鳴り響く海の渚に立って輝かしい王瀬の合図を待ち受けていた諸人の涙を絞る灯火に目撃者なる灯火に人目をしのぶ友根へと誘うし遠目に知るき合図に目を凝らしていた ヘイローは藍色の夜が光を失い闇深くなるのを見るとともし火を表したともし火が転じられるのと同時にエロスは流行り立つレアンドロスの心に火をつけたともし火に合わせて彼も燃え上がる海を前にして打ち寄せる激浪の陰陰たるうなりを聞きながら 初めこそ震えはしたがやがて勇気を振るい起こし心を励ましつつこのように語った恐るべきはエロス海原も情け容赦がないだが海の水は水に過ぎぬエロスの渦み火こそこの俺に火をつける心よ火をつかむのだ たぎりて流れよく水を恐れてはならぬ。さあ、情愛の交わりへ。打ち寄せる波をなぜ気にするのだ。キュプリスが海から生まれて海原よりも強く、我らの苦悩よりも強いことを知らないのか。こう言うと、諸手にて美しい死体より衣服を脱ぎ捨て頭に岩へつけると、渚より飛び出し、海に身を踊らせた。 きらめくし火を常に正面に見据えつつ懸命に泳ぐ自ら小ぎ手にして自分で送り出し我から走る船だ「平牢はそびえ立つ塔の高みに光を掲げたどこからか風がそよとでも吹くたび灯し火をマントでかばううち」 ついにレアンドロスは観覧神句の果てにセストスの船泊まりの岸に着いた。ヘローは塔へ登る道を先導する。息も荒く海の泡立つ雫をなおもしたたらせる花婿をはや戸口のところで物も言わずに抱き取ると婚礼の待つ乙女部屋の奥へと導いた。そして、 肌をくまなく清めるとバラの香りのオリーブ油を体に塗り込め塩臭い匂いを消してやった深々としたしとの中いまだに荒い息の花婿に覆いかぶさり愛の言葉を叫んだ「背の君大変な苦労でしたねどんな花婿もなめたことのないほどの背の君」 大変な苦労でしたね。潮の水はもうたくさん。鳴りとよむ海のうろこの匂いももう。さあ、あなたの汗を、私の胸にお預けなさい。彼女がこのように語るや、男はたちまち相手の帯を解き、 いとも賢いキュテラの女神の定めた秘技に入ったそれは婚礼であったが踊りはなく新床であったがほぎ歌もなかった結びの神ヘラをたたえて歌うものもなく寝屋の侍女なる松明の炎が人根を照らすこともない身の軽い踊りに加わり飛び跳ねるものもなく 祝婚歌を歌ってくれる父親と母とじの姿もなかった婚礼の成就にあたり新床を敷き延べ実床を失らえたのは沈黙花嫁の付き添いは闇祝婚歌の歌われることなき婚礼であった夜が二人の婚礼を取り持ちエオスが 名高い節度に花婿レアンドロスの姿を見ることはなかった彼はヨアの王瀬になおも飽きたらない思いを抱きつつ対岸なるアビドスの里へ泳ぎ帰ったモッソヒクヘイローは両親の目を盗んで昼は乙女夜は妻となる二人ともニオスが西へと沈むことを 行くたびとなく祈った。このように二人は。 無を言わさぬ情愛を包み隠しつつ、ひめやかなキュテラの女神を楽しみ合っていた。だが、二人の生は短く、苦闘の果ての眠らぬ王世を長く味わうことはなかった。凍りつく、冬の季節が到来し、吹きまく早手を巻き起こす。冬の嵐が吹き募り、 揺れ動く海の深みと水底までも打ち続け突風で海一面に無をくれると立ち騒ぐ海に早や船乗りも不実なる冬の海を嫌って乾いた陸地に黒い船を引き上げたしかしやたけ心のレアンドロスよ嵐の海の恐ろしさもお前を引き止めはしなかったな 塔からの知らせはいつものごとく王勢の合図に明かりをともして狂える海をものともせぬお前を励ました無情にして不実なる知らせだ冬が来た以上哀れな平老もレアンドロスなしでいるべきであった命短い実床の星をもはやともすべきではなかった だが死望と宿命が彼女を強いた心惑いつつともしたのはもはやエロスの松明ならぬモイライの松明であった。 夜だった。激しくも吹きつける風が槍のように冬の烈風を投げかけつつ波打ち際に一段となって襲いかかるこの時レアンドロスは通い慣れた新妻を望んで不吉になり騒ぐ海の背に運ばれていた今や波は波の上にうねり水は湧き返り 海と空が混じり合う風同士が戦って至る所で鳴り響くエウロスがゼピロスに吹きかかればノトスはボレアスを大声で威嚇するゴーゴーと鳴り渡る海の轟きは凄まじかった苦しみ深いレアンドロスはなすすべもなき渦潮の中で幾度となく海に生まれたアプロディテに祈り 幾度となく海の王なるポセイドンに祈ったボレアスにもアッティカの花梅を思い出してほしいと祈ったそれなのに助けてくれる神はなくエロスももいらいを防げなかった八方から押し寄せる波の抗がいがたい勢いに打たれるままに漂い両足の勢いはえ 動かぬ両手の力もふるい起こすすべがなかったおびただしい水がおのずからのどに流れ込みこうしがたい塩水を無益にも飲み込んだ雨つさえ一陣の烈風が不実なるともし火を吹き消すと観難深空のレアンドロスの命と恋をも消し去ったヘイローは 気少の荒い風を口を極めて罵ったそれは命果て未だ到着せぬレアンドロスの運命をはや予感していたからだ眠りなきこに宿る涙に満ちた不安で胸を高ぶらせつつ立ち尽くすだ紀に生まれるあけぼのが現れたが兵牢には花婿が見えぬ 灯火が消えて、潮路に迷う夫の姿が、もしや認められぬかと、海の広い背の上を八方に目を見張る。そして、塔の根元に岩礁に切り裂かれた夫のムを見つけるや、胸の周りの縫い取りの衣を引き裂き、そびえ立つ塔より殺然と身を翻した。 平郎は死にゆく夫と一つになって生き絶えた二人は死の極みにあっても喜びを分かち合った。